はい、どうも、釣りやすチャンネルのやすです。今日9月8日、ちょっと今回も岩手を飛び出して、山形県の最上川水系小国川に来ています。ちょっと来週9月14日に、ガマ活主催の G 杯の小国川予選があって、それの下見でちょっと今回来ている感じなので、楽しんで釣るっていうよりかは、今ここの川がどんな状態でどういう風にかかるかとか、活性はどうなのか、そんなのを確認しながらやっていこうかなと思っています。ちょっと9月なんですけど、ちょっと見て分かる通りすんごく暑くてですね、熱中症、脱水症状に気をつけながら今日もやっていきたいと思います。はい、ということで仕掛けセッティングして今からやろうと思います。仕掛けのセッティングなんですけど、まず竿が、ガマ活の、競技スペシャルの V5 の引き抜き9瀬の引き抜き早瀬の90で、天井糸が SL ラインの 06 0.65で、水中糸が、メタストリームの 00 0.065 の 4m で、上付け糸が、フロロの 05 0.55で、下付け糸が、フロロの 0.45で、鼻感仕掛けが、鼻感仕掛け糸 0.85で、鼻感サイズが、6.5で、逆さ針が2号で、針に関しては今から使うのは、要 R の7号、4本怒りで、ハリスはナイロンハリスの1号を使います。ちょっととりあえず今はノーマル仕掛けでやってみようと思います。おお、泳いでいくね。勝手に飛んでいくな。すごい。さあ、やっと来たよ。サイズとりあえず1本かかったっす。この中のどっかにはいるんだよな。
あ、下がった。やべ。ああ、やっぱりセバリだ。え、セガパリの割には全然追いっ気がなかったな。それで多分意外とね、向こうもね、キーポイントになるんだよ。だから多分高かった。サイズいいな、こっちに関して。ほら、やっぱり。はい、ところでちょっと上の方に歩いてきました。さっきやってたのが橋の下のチャラスのところでやってました。で、ここはアユパークの、400メートルほど下のポイントになります。ここよし、行くといい。とりあえずまずこの頭のあたりからやってみます。あぶね。
やべ。すんげえ白いですよ、ああいう辺で。ここかがんねえかな。ほら、やっぱり。やっぱりな。おお。どこ坂がってたの？ちょっとポイントを移動してきました。うわ、嫌がった今。なんで？かかったんじゃん。あ、痛い痛い痛い。はい。森？もしかしてこれは。ちょっとあそこには張り付かないで。降りてこねえんだけど。
はい、ってことで今日最後のポイントに入ります。大会本部になるであろうポイントエリア、一関大橋が下に見えてるんですけど、そこからちょっと上流のところの背に来ています。ここで切れるかどうかはちょっとあれですけど、さっき見た感じ鮎見えてたんで、夕方のまでも考えればかかるんではないかなとは思っています。ちなみに、先ほど、午前中最下流エリアになるであろう場所でやってみて、さっき最上流エリアになるであろうポイントでやってみて、ちょうど今真ん中のところに来ているので、どちらにせよここが今日最後のポイントになるかなとは思っています。使う仕掛けについては先ほどと変わらないものです。仕掛けもタックルもで針についても変わらず、針は変わりますね。針は要 R の7号の、4本怒りでフロードの1使っています。危なっ。白っ。白いね。よしよしよし。今かかったことには変わりねえから。はい、ということで今日の下見の超過になります。サイズはちょっともう氷水で今閉めちゃったので、とりあえずクーラーの中に今入れてますけど、15匹かな。下見だったので、どういう風にかかるかとかが確認できればよかっただけだったんで、とりあえずパターン的には何ぼか分かったかなって感じでした。はい、ということでちょっと来週9月14日 G 杯に向けていろいろと課題はありましたけど、ちょっと調整していかなきゃいけないかなっていうところになるので、帰って残り1週間のところで仕掛けとかいろんなの調整していきたいと思います。以上で今日の山形下見調校のところは終了になります。また次回の調校をお楽しみにしてください。